は低温やけどって放っておくと爪のやけどよりもひどくなることがあるんです。低温やけどを起こす原因としてがあります。皮膚によってやけどを起こすまでの時間が短くなってしまいます。皆さんこんにちは、皮膚科医の玉木由紀です。このチャンネルは皮膚の病気でお悩みな患者さんに正しい知識を世の中に広げるため、現役皮膚科医の玉木由紀がお送りします。今日お話しする内容は、意外と知られていない糖尿病をお持ちの方に気をつけていただきたい低温やけどについて。低温やけどとは、低温やけどが起こりやすい状況、気をつけること、対応方法について皆さんにお話をさせていただきます。最後までご覧いただきますと、低温やけどについてよくわかるようになると思います。気になる方はお近くの皮膚科を受診なさってくださいね。綺麗な肌を目指して、皮膚科医が肌トラブルのお悩みを解決します。糖尿病って皆さんご存知かと思いますが、インスリンがうまく働いてくれないので、血液中を流れるブドウ糖が増える病気です。何年間も血糖の濃度が高いままで放置してしまうと、血管が傷ついてしまい、将来的に心臓病や失明、腎不全といったより重い病気につながります。実は糖尿病は皮膚症状との関係がとても高い病気です。たくさんの患者さんが皮膚の乾燥やかゆみ、手足の感覚が弱くなる、切り傷が治りにくいなどの肌トラブルに悩まされています。糖尿病があると低温やけどが特に治りにくいので、お話をさせていただきたいと思います。そろそろ寒くなってきましたよね。冬にカイロや湯たんぽを使って皮膚がヒリヒリしたり赤くなったりしたことってありますか？これが低温やけどです。実は低温やけどって放っておくと普通のやけどよりもひどくなることがあるんです。一般的にやけどって言うと、お湯がかかったとか、調理中に火や鍋に触れたとか、高温のものに接触したってイメージがあると思います。65度以上のものに皮膚が触れると瞬時に火傷が起こります。それに対して実際にはそれほど高くない40度から55度くらいでも、触れたからといってすぐに火傷はしませんが、長時間触れてしまえば火傷をする場合があって、これを低温火傷と言います。だいたい44度なら7時間、50度なら2分くらいで低温火傷を起こします。低温やけどは60度以下の熱によって引き起こされるものですが、やけど自体は1度、2度、3度と3つに分類されています。1度は皮膚の一番上の表皮までの軽いやけどで、皮膚が赤くなってヒリヒリしますが、傷跡は残りません。2度はやけどが真皮にまで及んでしまい、水ぶくれができてかなりヒリヒリした強い痛みが出ます。大体この状態で皮膚科を受診される方が多いです。3度は火傷が皮下組織まで及んでしまい、神経もダメージを受けて逆に痛みが出なくなります。こうなると治るのに非常に時間がかかり、皮膚の移植とかが必要になることがあります。人って熱いものに触れるとすぐに気づくので、熱いものから離れることで対応ができます。でも低温火傷の場合は40度から50度ぐらいのものに長時間触れることでできるので、すぐには気づかないってことが特徴です。寒い日に湯たんぽとかカイロをつけていると、なんとなく心地よくてずっとつけてることがあります。数時間同じ場所に当たっていると、皮膚の奥の方までじわじわと温かくなっていき、やけどが広がっていき、予想以上に深いやけどになることがあります。低温なので、やけども軽いんではと思われがちですが、重症化すると高温の普通のやけどよりも治りにくくなってしまいます。最初は浅いやけどに見えても、時間とともに深いやけどに変化していくので、本当に注意深く診察する必要があります。低温やけどはすぐだと赤みとか水ぶくれが起きますが、血流が悪いと皮膚が黒ずんでいき、引きつれたようになっていきます。よく耳にするのがカイロや湯たんぽ、こたつなどかと思います。特に注意してもらいたいのが、無意識に暖房器具に寝てる時に触れていて
やけどすることがあります。低温やけどを起こす原因として圧迫があります。低温のものでも圧迫によってやけどを起こすまでの時間が短くなってしまいます。湯たんぽとか、例えば44度ぐらいだとしても、ただ足を湯たんぽに軽く乗せているのと寝ている間にずっとじわじわ置いて寝てしまって圧がかかっていると、短い時間でも低温やけどを起こします。44度で7時間ぐらいって言われていても、圧がかかってしまうと4時間ぐらいでもやけどします。特に糖尿病があるとバリア機能が損なわれて、乾燥した皮膚や水虫なんかがあると、ちょっとした擦り傷とかから細菌が入って足が腫れて、蜂窩織炎や壊死性筋膜炎っていった入院が必要な皮膚の感染症を起こしやすくなります。普通の方ならすぐに治るんですが、糖尿病をお持ちの方は傷が治りにくくて、ほんの小さな傷からも悪化しやすく、最悪足を切断することにもなりますので、足をきれいに洗って傷がないか日常的にチェックして、保湿をしたり血糖のコントロールをつけることが大切です。湯たんぽは寝るときには布団から出すか、体から離すようにして足を湯たんぽの上に置いたまま寝ないでください。使い捨てカイロは衣類の上から貼って直接貼らないようにしましょう。ノートパソコンはバッテリーが熱くなるので、膝に長時間置いて作業しないようにしましょう。糖尿病をお持ちの方でも、皮膚が薄い高齢者の方や寝たきりで体を動かせない人、糖尿病で神経障害があって感覚が鈍っている人、アルコールを飲みすぎて熟睡しちゃった時は、暖房器具やカイロには十分気をつけてください。低温やけどはじわじわダメージが来るので、気がつかない間に進行していることがあります。まずは流水で30分ぐらいやけどしたところを冷やしましょう。冷やすことで痛みや赤み取り除くことができます。水ぶくれのところは破らないでください。そこから細菌が入ってしまうことがあります。特に糖尿病の方は感覚が低下していて、皮膚が壊死するまで深いやけどになってから受診する方がいますので、早めに受診してください。綺麗な肌を目指して皮膚科医が肌トラブルのお悩みを解決します。ということで、今日は意外と知られていない糖尿病をお持ちの方に気をつけていただきたい低温やけどについて。低温やけどとは、低温やけどが起こりやすい状況、気をつけること、対応方法について皆さんにお話をさせていただきました。糖尿病は早く発見することと、治療を継続して血糖値を安定させることが、合併症を起こさず健康に暮らしていけるためにとても大切です。糖尿病をお持ちの方は皮膚トラブルが起こりやすく、最悪の場合足を切断して失ってしまうことがありますので、皮膚のケア、チェックは欠かさず行ってくださいね。このチャンネルでは、綺麗な肌を目指す方へ、皮膚科医が肌トラブルのお悩みを解決しています。今回の動画が少しでも役に立ったなという方は、コメントや高評価ボタンを押していただけると、今後の動画配信の励みになるのでとても嬉しいです。次回は子供とやけどについてお話をします。では次の動画でお会いしましょう。さようなら。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは、綺麗な肌を目指す方へ、皮膚科医が肌のトラブルのお悩みを解決しています。コメントや高評価ボタンを押していただけると、今後の動画更新の励みになるのでとても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。